この男性、本当にすごい。廃材の木材を使って、なんと5万円相当の木製品を作り上げました。まずは、木材をドリルに固定し、結束バンドを使ってドリルが回転するようにセットします。その後、ヤスリで木材の表面を磨き、丸みを帯びた形に整えていきます。表面が滑らかになったら、サンドペーパーで細かい傷や欠けを取り除きます。その後、木材の表面に円形のラインを引き、そのラインに沿って小さな穴を開けていきます。角穴にネジを締めたら、ネジ頭をカットして、さらに作業を進めていきます。次に、別の木片を取り出し、スプーンの形を描いて、ネジに合わせて木片をセット。ドリルを高速で回転させて、スプーンのへこみ部分を削り取ります。余分な部分を切り取った後、スプーンをさらに滑らかに仕上げます。これで、手作りの木製大きなスプーンが完成。あなたもこの作り方、試してみたくなりませんか？